今日はヤマハのトリシティ155に試乗しています。このモデル、以前からずっと試乗してみたかったんですが、なかなかタイミングが合わず、この時期になってしまいました。せっかく試乗できることになったので、今日はじっくりとこのモデルを楽しんでみたいと思います。ヤマハのトリシティといえば、その革新的な、特にフロント周りの車体構造が肝となっているわけですが、それについてはおいおいコメントするとして、実は搭載されているエンジンにも結構特徴があるんですよね。まずはそのエンジンを味わってみたいと思います。このカメラ位置からだとちょうどこのハンドルのあたりが盛り上がっているのでメーターがなかなか映らないと思いますが、今ちょうど80キロぐらいで巡航しているので少し加速してみたいと思います。はい、今フルスロットル。もう90キロまで到達しましたね。でそこからもどんどん加速を続けて今98キロ、はい、今100キロですね。もっとパワフルなバイクと比べればその加速はおっとりとしたものと言えますが、高速道路をこのように移動するぐらい、巡航するぐらいでは必要にして十分なパワー、トルクを兼ね備えていると思います。またここは少し下りなのですが、このような状況だと今90キロからだったんですが、このようにあっという間に100キロまでは到達してしまうというぐらいで、おそらくツーリングなどに使ったとしてもこのエンジンであれば大きな不都合を感じることはまずないのではないかと思います。 LMW というと特にフロント周りに特徴的な構造が採用されていて、その関係でフロント周りの部材が多い、つまり車体としては結構重たくなっているんですが、その車体に対してこのエンジンの取り合わせというのは有り余るほどというわけではないですけれども、個人的にはなかなかいいところをついている、かなりバランスが取れているのではないかと感じます。またこのエンジンはヤマハが数年前に新開発した SOHC4 バルブエンジン、いわゆるブルーコアエンジンを搭載しています。最も特徴的な機構としては VVA 可変バルブ機構を採用していて、今このようにですね、スロットル回路としてはちょうど中間ぐらい。ただいざという時はこのようにフルスロットルを与えることで、その可変バルブタイミング機構の働きも伴ってかなり爽快な胸のすく吹き上がりを感じさせてくれます。この 155cc という排気量によって高速道路のクルージングも含むさまざまな走行条件をカバーしていて、この 155cc という排気量というのは数字的にはやや中途半端な印象もありますが、経済性やその他の性能とのバランスを取った結果がこの 155cc という排気量だったのではないかと思います。またこのブルーコアエンジンに関しては共通する特徴だと思いますが、とてもスムーズです。今は高速道路の巡航中、しかも速度は90キロぐらい出ているのでやや振動は感じるものの、通常の街中走行などではこれが本当に短気筒モデルなのかというぐらいスムーズな走りを披露してくれます。それではいつもの上り坂なのでこのモデルの加速力を改めて確認してみたいと思います。ちょっと一旦80キロぐらいまで速度を落とします。はい、今75キロまで落ちましたね。ここからフルスロットルで加速します。1秒に1キロぐらいの増速、加速という感じではありますが、今もとどまることなく徐々に加速していってくれています。今90キロですね。そして90キロを超えてもまだ1秒に1キロぐらいずつ加速していってくれています。今93キロ、94キロ、94キロでこの談合坂の上り坂、加速が止まりましたね。今95キロまで行きました。坂道の斜度が変わってくるのでこの辺りは若干のばらつきはあると思いますが、今はもう96キロですので100キロまでは到達しないものの、それに肉薄するぐらいの最高速はこの上り坂でも確認することができました。そして今喋ってる間に99キロ、98キロ、まだ若干ではありますが加速していってくれてますね。なので引っ張っていると100キロぐらいまでは
到達するのかもしれません。先ほど街中ではほとんど振動を感じることはないとコメントしましたが、フルスロットルだとそれなりにゴリゴリとしたような、トルク感を伴う振動が主にハンドルバー、グリップのあたりから伝わってくるわけですが、それでもやはり振動としてはかなりマイルドというか、角が丸い振動なので、これであれば手がしびれるというようなことはまずないのではないかと思います。このブルーコアエンジンというと、ヤマハが数年前に次世代のこのような主にコミューター向けのエンジンとして開発したわけですが、なかなかのハイテクエンジンとなっていて、例えばローラーロッカーアーム、アルミシリンダー、単造ピストンなどハイスペックが盛り込まれたエンジンとなっています。その主目的はコミューター用なので、楽しさとか味わいとかそういったものを過度に求めたということはまずないと思いますが、さまざまなハイスペックの積み重ねによってこういった快適なエンジンが作り出されているのではないかと思います。例えばですね、このような 250cc 以下、もっと言えば 200cc 以下とか、そういったエンジンで高速道路のクルージングをしていると、力不足だとか不安を感じるとかという方も多いと思いますが、個人的にはもうこれだけの巡航性能があれば、高速道路で大きな不満はないと思っています。LMW、トリシティといえば何といっても車体構成、その最大の特徴はこのフロント2輪、リア1輪の構成にあると思います。このトリシティ155では若干排気量が小さいので、その点どうかなと思ったんですが、私が乗った個人的な印象としては、フロント周りがとにかく安定しているので、このように走っていると、なんとなく駆動輪がリアの1輪ではなく、フロントの2輪で駆動しているような、そんな印象があります。リーニングマルチホイールというと、フロント周りがパラレログラムリンクとタンデムフロントフォーク、肩持ち式のフロントフォークの構成ということで、部材が多い、その分しっかりしているわけですが、その関係もあってややフロント周りが重たいんですよね。なのでこういった巡航状態からスロットルを開けても、例えばフロント周りが少し軽くなったなとか、リアが少し沈んだなとか、そういう感触というのはほとんどありません。この走行中の主役はフロント2輪であるように感じられて、その関係もあってまるでフロント2輪で駆動しているような感触となっているのではないかと思います。あとヤマハさんのウェブサイトでは、この LMW に乗っていると疲れが少ないということをかなりアピールされていますが、またそれはどういう根拠に基づくものなのかということをかなりのボリュームを割いて説明しているので、それについてはこのトリシティや LMW に興味がある方はぜひ見ていただきたいと思うのですが、私がこのように改めてトリシティ、フロント2輪、リア1輪のこの乗り物に乗っていて気づいたことは、その車体のバンクというかリーン方向の動きがすごく軽いんですよね。このシートに入力して車体を揺すってみたぐらいでは進行方向がずれるということはないのですが、いざライダーが本格的に車線を変更しようとするときというのは、通常のモーターサイクルよりも軽い力でリーンすることができるように私は感じます。もう一回やってみますが、このように車線変更すると本当にシートに入力するというよりはちょっと肩をずらすというか、それぐらいの変化でスムーズに車線変更してくれます。フロント周りにボリューム感があるんですが、高速道路の車線変更などというときはその若干の重さが功を奏して、ライダーが与えた入力が有効にこのフロント周りに伝わる、それがこのスムーズな車線変更につながっているのではないかと思います。このトリシティなどが採用しているパラレログラムリンクとタンデムフロントフォークの組み合わせというのは、このように車線変更するときというのは、まずそのフロントフォークとパラレログラムリンクの組み合わせによって生み出されているその平行四辺形の形が変化しながら車体が傾いていく、バンクしていくという特徴があるので、通常のモーターサイクルよりもこの LMW の方が車体のバンクの動きとしては抵抗感が少ないのではないかと私は思っています。
あと今日はこの音からもちょっとわかるかもしれませんが、若干風が強い日なんですが、このトリシティ155の直進安定性は極めて優秀だと思います。この極めて優秀な直進安定性と軽快な操作感、これがこの LMW トリシティ155の大きな特徴でもあると思います。 LMW としては前回乗ったトリシティ300というのは、あれはもう車体のボリュームもかなりなものでしたし、高速道路を走行してみるとコミューターというよりはどちらかというとグランドツアラーというか、かなり大柄な車体、特にこのフロント周りのボリューム感が圧倒的だったわけですが、このトリシティ155はこのフロント周りも通常のスクーターとあまり変わらないなという感じでもありますし、結構気楽に運転できる。それでいて実際高速道路を走らせてみると安定性は優れているし、車線変更もかなり軽快に狙ったポジションに入れるということで、この155、私も期待していたとはいえ、ここまですごい走りを実現しているとはちょっと思ってもいませんでした。高速道路を走っていて、やや残念というか、これはもうどのユニットスイング式の乗り物もそうですし、いつも私コメントしていますが、リアのバネ下がやっぱり重たいんですよね。今もちょっと高速道路のつなぎ目をまたぐように走っていますが、こういったちょっとバンピーなというかギャップが多いというか、そういうところを走るとエンジン、そして駆動系、そして排気系、ホーシング、その他一切合切がユニットスイング式というのはゆさゆさ動いているので、ギャップを踏み越えようとするときも重たいのでそう簡単には軽く動いてくれない。その一方で一度揺れが始まってしまうと重たいので、これがまたなかなか収束してくれないというところがあって、特に大きなギャップを拾った時などはリア周りがちょっとバタついているかなという感じはあります。ただ個人的にはこれを完全に克服したモデルに私もまだ試乗したことがないので、先ほども言った通りユニットスイング式のもう宿命といっても過言ではないのではないかと思います。あとは装備としては結構比較的オーソドックスで、膝の下ですけど、右側に小物入れ、そしてコンビニの袋などをぶら下げられるフック、パーキングブレーキというかね、リアホイールロックなども装備されていて、通常スクーターに欲しいなと思える装備は全て装備している。この辺りもこのトリシティ155の優れたポイントだと思います。この短めのウィンドスクリーンも結構走行風を上に跳ね上げてくれているという感じなので、欲を言えばもうちょっと高さがあってもいいかなとは思いますが、高速道路の巡行は極めて快適でした。